26日木曜の為替市場に影響を与えるニュースをこのカレンダーで一緒に確認しましょう。GMT7 時15分にスイス第一四半期鉱工業生産が発表されています。工業生産高の減少のため、2015年の間、同指数は下落しています。8時半に英国第一四半期 GDP 改定値が発表です。第一四半期速報値は前四半期速報値 0.5% より減少し 0.4% となっています。同時刻に4月の英国住宅ローン承認件数が発表です。同指数は直近2ヶ月連続で下落しています。12時半に4月の米国耐久財受注が発表されます。3月は前月の 0.1% 下落から回復しましたが、予想を下回りました。同時刻に米国新規失業保険申請件数が発表です。同件数は5月8日から14日までの間に1万6000件の減少を記録し、失業保険継続受給者数は5月1日から7日までの間に1万3000件減少しています。14時に4月の米国中古住宅販売保留件数が発表です。直近2ヶ月間は予想以上に上昇し、現在は10ヶ月間で最高値をつけています。23時5分に5月の英国 GfK 消費者信頼感調査が発表です。4月は2015年以来初めてのマイナスとなり、前予想を下回りました。23時半に4月の日本の全国消費者物価指数が発表され、注目されます。3月のコアインフレが直近3年間の最低値まで下落し、実前予想を下回っています。5月26日木曜の経済指標発表カレンダーは以上です。金曜のニュースリリースを次回のカレンダーにてまた確認しましょう。